こんにちは、ニューサンダーです。今回は未来の一戦開封するぜ。みんな昨日発売のポケカ診断ニュースってきたのかな。俺たちは買えなかったよな。まだ買えるかもしれないじゃねえか。頼む頼む頼む。マジで頼む。なんか一つ色濃いのある？また見てねー。まかむなよ。うるせえ。